皆さんこんにちは、藤です。このチャンネルは日本語の勉強をしている方へ向けたチャンネルです。リアルな日本の文化や私の身の回りで起きたこと、日々感じたことなどをゆるーくお話ししていきます。学校で習わないような自然な日本語をお届けするので、皆さんのリスニング力向上に少しでもお役に立てたら嬉しいです。お気づきの方いるかわからないんですけど、風邪をひいてしまいまして、とんでもない鼻声でお送りしております。前回のエピソードで喉を痛めてしまったってお話をしたんですけど、ちょっと悪化してしまいまして、熱とかは微熱ぐらいしか今のところ出てないんですけど、なかなか1週間ぐらい鼻と喉の症状が治らなくて、ちょっと聞き苦しいかもしれませんが、お許しください。ということで、今回は東京に住むってどんな感じっていうのをお話ししていこうと思います。私は生まれてからずっと東京に住んでいるんですけど、東京に住んでよかったなと思う時と、もう東京はいいかもと思う時があるので、東京に住むメリット、デメリットみたいなところをお話ししようかなと思います。まずは、東京に住んでよかったなと思うところです。まず、お店がたくさんあります。レストランとか、服屋さんとか、たくさんあります。ありすぎるぐらい。とにかくお店には困らないですね。服は私はオンラインで買うことが多いので、あまりありがたみは感じていないんですけど、レストランとかカフェとかは嬉しいですね。たくさんあると。特に原宿とか渋谷とかは移り変わりが激しいので飽きないですね。あとコンビニ3歩歩けばコンビニあるみたいな。それは言い過ぎですけど、ありすぎじゃないっていうぐらいたくさんあります。あとはイベントに行きやすい。ライブとか展覧会とかそういうイベントはだいたい東京が開催地に入っています。私は結構ライブとか行っていた時期もあったので、ありがたいなと思っていました。車が必要ないっていうのも私的にはメリットかなと思います。東京は公共交通機関、電車とかバスとかの交通が充実しているので、余裕で車なしで生活できます。うちの家も車あるんですけど、半年に一度ぐらいしか使わないです。もう売っちゃった方がいいんじゃないかなと思っちゃいますよね。私は車の免許持ってるんですけど、免許取ってから全然運転してないので、横に教えてくれる人がいないと運転できないです。なので、私的には車なしで生活できるのはありがたいですね。さて、続いて東京に住むデメリットについてです。まず、やっぱり人が多い。とにかく多い。社会人になって、土日とか祝日とかに出かけるようになって、改めてそう思います。皆さんご存知の満員電車は本当に最悪で、私は身長が小さいので、結構、おじさんとかに押しつぶされながら通勤したりしてます。あと特に渋谷、池袋、新宿はこの世の終わりぐらい混んでます。私はなるべくそこら辺には行かないようにしてるんですけど、乗り換えとかで通らないといけないことも多くて、いつも死んだ顔で歩いてます。
週末の午後なんてカフェ5軒回ってやっと入れるみたいな感じです。体感ですけど、子供の頃よりも人が増えた気がして、少子化なのになんでかなって思ってます。はい。あと、家賃が高いですね、東京は。家賃も高いし、部屋も狭いです。普通に一人暮らししようとしたら、家賃だけで6、7万はかかります。地方だと同じような部屋でも半額ぐらいで住めると思います。あと、東京は自然が少ないです。街歩いてもビルとか建物ばっかりで全然自然がないです。若干道端に木とか植えてあったり、公園があったりぐらいですね。だからたまに旅行とかで地方に行って自然に触れるとすごく癒されます。個人的には方言がないのがちょっと悲しいです。どこの国でも地域によって言葉のアクセントとかちょっと違ってくると思うんですけど、日本でもそうです。日本では主に東京ら辺で使われているものを標準語、地方で使われている言葉を方言って言ったりします。方言があるところ出身の人、例えば大阪とかの人は標準語と大阪弁両方話せるんですよ。テレビとかは標準語でやってるからだと思うんですけど、二つ喋れるっていうのがすごい羨ましくて、東京にね、地方から出てくる人は方言が恥ずかしいって言って標準語を話す人が多いんですけど、私からするとどんどん方言出してほしいですね。進撃の巨人でもサシャっていう女の子のキャラクターがね、田舎出身なんですけど、方言が恥ずかしくてずっと敬語で話してるっていう描写がありますけど、私的には方言って個性だから隠さないでって思いますけどね。はい。ということで、本日は東京のいいところと悪いところについてお話ししました。これを聞いている人で東京に今住んでるよとか、住んだことあるよ、住んだことないけど住みたいよっていう人はぜひコメントしてください。ということで本日は以上になります。最後まで聞いてくださってありがとうございました。また次のエピソードでお会いしましょう。